たせいたしました。プログラム34番、皆様お待ちかね、翼ならではの名物船、水上ライターナイン、フィッシャーズファイヤー。提供がグランド生命40周年、心より御礼申し上げます。成功いたさるグループがお送りいたします。煙がやばいかも。煙の中。煙の中。
もうわかんない、どっか行っちゃいました。また行っちゃいました。うん。